昨日、サッカーの強豪校として知られる飯塚高校で新入部員の入部式が行われました。厳しいイメージがある部活動で自分らしさを表現するユニークな取り組みが始まっています。凛々しい姿で会場に登場した生徒たち。昨日行われたのは強豪飯塚高校サッカー部の入部式です。皆さんかっこいい髪型をしていますが、実は入部式の前日、一部の新入部員は美容師に髪を切ってもらっていました。その名も出張部活ヘアサロンです。これは化粧品メーカーのマンダムが高校生に髪型のおしゃれと部活を両立して自分らしさを表現することの大切さを知ってもらおうと企画したものです。去年マンダムが部活動に所属する高校生1000人を対象に行った調査によりますと、10人に1人が髪を理由に入部を諦めたり退部したりした経験をした、または聞いたことがあると回答しています。飯塚高校の新入部員の中にも、ちょっとなるところはあるんですけど。飯塚高校のサッカー部は校則の範囲内であれば髪型は自由でしたが、さらに去年の全国大会前に美容師によるヘアカットを取り入れました。その結果、飯塚高校は初戦、この大会で優勝した青森山田高校と対戦し、 PK にもつれ込む激戦を繰り広げました。サッカー部の中辻義則監督は、見た目もプレーが向上する大切な要素だと話します。髪型を整えたり服装を整えたり、自分をかっこよくするっていうことで、なんか一つこうモチベーションが上がって、もう一個やれたりとか、もう一個頑張れたりっていうことにはつながるんじゃないかなと思ってます。今回の出張ヘアカットに参加した新入部員たちも爽やかな髪型に大満足の表情です。めっちゃさっぱりして、めっちゃかっこいい。お気に入りはこの耳にかからない感じの横がめっちゃすっきりしていて、後ろとか横とかもすっきりしてかっこよくなったかなと思います。生徒だけではなく保護者からも歓迎する声が聞かれました。髪の毛をかっこよくして、なんかモチベーションを上げて試合に臨むという、なんか時代の流れなんですね。やっぱり校則の見直しを進める学校現場ですが、その流れは部活動の世界にも広がっていきそうです。化粧品メーカーのマンダムが去年部活動の髪型についての経験談を調査しました、はい、生徒からは髪型がポニーテールのみだったので入部を諦めたってところですか、はい、おでこの広さを気にしているので前髪なしの髪型が嫌だった、はい、強制坊主を理由に彼女に振られた、丸刈りを理由にね、など部活動で指定された髪型が嫌で入部を諦めた経験やコンプレックスを出さなければならなかったという声が多く寄せられました、はい、一方で部活動の顧問を担当する教員からは、こちら教員の間でも温度差があるんだと、昔の考えが残りすぎて理解してもらえないとか、おしゃれとはどういうことか人によって捉え方が変わる、教員間の共通認識ができないとことが進んでいかない、はい、さらには自己表現とわがままの線引きが難しい、何でも寛容にすることには抵抗があるといった声が上がっています。はい。